はい、のっぽさんでーす。今日はですね、このオレンジリング、認知症サポーター養成講座を受講した方が、取得できるこのオレンジリングについて少し話をしたいと思います。今回ね、話をするきっかけとなったのはですね、ある企業の方が、のっぽさん、いつものっぽさんつけてるけど、このオレンジのリングって何なのって、質問されたんですよね。で、これはまあよく、いろんな企業の方から、もしくは地域の方々から言われることなんですけど、ああ、やっぱまだまだ皆さん知られてないんですねっていうことで、まあそれに対してちょっと資料を作成してたんですよね。で、その時にやっぱずっとね、私がね、思ってて、まあいろんなところで話はしたんですけど、こういった YouTube だとかを使ったその公の場でですね、なかなか物申すみたいなことは言ってなかったんですけど、まあちょっとふつふつといろんなものが湧いてきたので、まあ今日ちょっと話をしてみたいんですが、そもそも、このオレンジリングっていうのは、厚生労働省の方がね、これからの社会を考えて、まあ認知症っていう、高齢者が増えていきますよっていうことがあるからっていうことで言葉を発したわけなんですね。で、それを受けて全国キャラバン名と連絡協議会っていうのが発足して、認知症キャラバンっていうのを、動かしていこう、やっていこう、その一環として認知症サポーター養成講座、要はまずは認知症を広く一般の方々に知っていただこうと。で、認知症の方もしくはその家族の方々をサポートできる、まずそのを作っていきましょうっていうのが認知症サポーター養成講座で、それを受けた証としてこのオレンジリングをつけましょうって。これをつけてたら認知症の方とか認知症の家族の方々が安心して声をかけやすいだとか、あ、この人認知症のこと少し理解してる人なんだなっていうことが分かる、もしくは、あ、もしかしたらこの人認知症に関係する仕事をされてる方なのかなっていうことが分かるために、要は視覚的にね、そのために普段からつけておきましょうねって言って、最後授業が終わった後の時に封を開けてください、じゃあ実際に腕につけてくださいって言ってお渡しするリングなんですよ。じゃあ今どれだけの人たちがこれを持ってるのか、なんとね、1200万人です。日本の人口でいうと10人に1人がこれを持ってる計算になるんですよ。で、実際にその認知症サポーター養成講座を教えられるキャラバンメイトっていうのは、じゃあどのぐらいいるのかって言ったら約17万人。どうですか、これすごい数だと思いません？さすが国がドーンって指導しただけあって広がったなって思うんですが、こっからです。実際に皆さん方が地域で、スーパーとかショッピングセンターだとかコンビニエンスストアだとか、もしくは、いろんなセミナーだとかテレビ中継だとか、これつけてる人見たことあります？俺おそらくないと思うんですよ。自分はずっとつけてます。自分がね、受けてから、まあ、2年前に受けてからずっとつけてます。ただほとんど出会わないです。行政関係者、介護事業者、仕事中はつけてます、ストラップに。だから分かりますけど、その方が一般市民となるとき、要は仕事を終えた瞬間にそのストラップは外します。ですからこのオレンジリングっていうのはつけられてない状態で一般市民に戻るわけなんです。で、ここで考えてください。これをつけてたら認知症と、もしくはその家族の方々が安心して声をかけやすいですよっていう風な意味合いで話をしてると思うんです。その方がつけてない
ていうことになると、授業を受けた方がつけるわけがないと思うんですよ。国会議員がもしくは厚生労働省の人間がテレビに映った時につけてます？ないでしょ。これね、誰も文句言わないんですよね。これ予算かかってるんですよ。みんなの税金で使われてるんです。作られてるんです。で、これだけじゃなくて教本もあるんですよ。これすごくいいリングなんですよ。すごくいい取り組みなんですよ。それなのになんでつけないんかなって。今この時代本気じゃないとやっぱり人は動かないと思うんですよね。私みたいにちょっと熱すぎるのもどうかなと思うんですけど、実際にじゃあ2025年問題、2040年問題、2060年問題だとか、いろんなことが紙面でもしくは口頭で叫ばれてる中で、人生100年時代ね、日本は高齢先進国だ、いろんなことを言ってるにもかかわらず、その言ってる張本人の人たちがつけてなければ何の意味もない。大学の授業でね、高齢者福祉とは地域福祉とはって言ってる教授の人たちはつけてない。どうなんだろうって、本当にやる気あるんかなって。これ若い子たちにももっともっと発信しようよって、こういった YouTube だとか SNS だとか、この意味合いもっともっとうまく発信しようよ。そのためには私使ったらいいやん、のっぽさん使ったらいいやんって、こんなに熱苦しく語る人間あんまりいないと思うんですよね、この介護業界においてね。他にはいますよ。これ本当にすごいんですよ、このオレンジリングって。これだけで広報ツールになるんですよ。広報宣伝ツール、要は行政関係者の方聞いてくださいよ。これをつけてる人たちが地域にうようよいたら、あそこって認知症の方に優しい町なんだって、これつけるだけで感じてくれるんですよ。この間の人生会議の小籔さんのポスターだって、もしこれを皆さんがつけてる状態で説明した時に少なからず意味を理解してくれる方々は増えたと思う。ただあのポスターだけになってしまって、あの文句だけになってしまって、あの写真だけになってしまったから、いろんな批判があったと思うんです。皆さん頭のいい方々ばっかりだから、いろんな流れを作ってると思うんですよ。ただそれをどうやって宣伝するか、説明するか、伝えるかっていうことができてないがゆえに、せっかくいい取り組みが台無しになってしまった。先ほど話したみたいに、これが裾野を作るためには必要なリングなんですよ。これをみんなしてれば本当に住みよい街って感じてくれるかもしれないんですよ。そのためにはまずこのオレンジリングっていうのをみんなに説明する必要がある、宣伝する必要がある、伝える必要があるんですよ。1200万人が受講してるんですよ。少なくとも1200万人のこのリングを送ってるんですよ。すごいこと。これをもっとみんな本気で理解していただきたいし、本気で取り組んでいただきたいなと思います。これを、この YouTube を見ている厚生労働省の方、もしくは地域の関係者、もしくは国会議員の方々、もしくは大学の教授でもいいです、一介護職員の方でもいいです、明日からつけましょうよ。これ本当にすごい力があるんですよ、このオレンジリングって。我々介護施設をやってる人間が本当にこれがあるだけで自分たちだけじゃないって疲弊しなくて済むかもしれないツールなんですよ。みんなでこれからの高齢化問題を考えていこうって、で問題じゃなくなる地域にしていこうって、そんなこともつけてるだけで伝えられるかもしれないツールなんですよね。
俺これ本当に YouTube でいろいろ動いてる鴨頭さんだとか、変な話西野さんだとか堀江門さんだとか、こういう風なものをつけて一回でもいいから YouTube やってほしいと思ってる。それするだけで本当にこのリングって何なんだろうってみんな見ます。真剣になって自分の国のことを考えます。自分の地域のことを考えます。自分の親のことを考えます。いろんな意味合いでこのオレンジリングっていうのは素晴らしいものだ。企業の方、これつけて介護施設行ってください、医療機関行ってください、行政関係者のところに行ってください。話を聞いてくれなかった方が、もしくは制約に結びつかなかった、企業さんでも可能性は上がります。実際にのっぽさんってこれつけていったから話聞いてくれたって言われた企業さんは数社あります。 YouTube をご覧いただきましてありがとうございます。いいねボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。頑張るバイ。